さんちゃんです。今日はですね、漬物石を使ったデッドリフトという背中のトレーニングを行っていきたいなと思っています。私ですね、今ねジムをですね借りられないというか、ジムがない田舎にいまして、ちょっとデッドリフトっていうそのバーベルを使ったやつできないんですよね。ですから、15キロの漬物石をですね使ってやっていこうといったところです。私ですね、ジム行ってた頃は、最高でデッドリフトは1回ですけど175キロっていうのを上げたことがあります。まあ、もうね15キロだとちょっと軽く感じるかもしれないんですけども、まあ姿勢さえですねしっかりしていれば効果は絶対ありますから、まあ、こういうのはねちっちゃく続けていくっていうのが大事なのかなと思っています。もう本当ね、形だけでも皆さん多分筋トレになりますんで、重り持たなくても、ぜひやってみてください。ポイントはですね、しっかり胸を張ってですね、胸前に行く感じです。こうなってしまわないように、しっかり胸を張ることが重要ですね。肩とか負担をかけづらくなります。姿勢はまあ基本的にそのスクワットと同じです。足首ですね、スレスレの部分をこう使っていくような感じに上げていきます。で、こう一気にですね、伸ばしたりだとか、しない方が、関節にはですねいいと思うので、こうちょっと曲がるぐらい、95% ぐらいまで伸ばすみたいな、100じゃなくてですね、した方が、個人的には私そういう風にしてます。これですね、体全体使うので本当に筋トレですね、一つしかやりたくないと。もう私は100何個ある、筋トレのなんか種目があったとしても1個しかやりたくないという方はですね、このデッドリフトおすすめかと思います。全身使いますからね、デッドリフトっていうくらいですから、デッドなんですよ。3セット目いきます。はい、ということで3セット終わりました。皆さんね、これもやってみてください。これは比較的どなたでもできると思います。重りとか使わずにですね、そのままこうやって開けるのも、こうやってやるのもいいと思いますので、デッドリフトぜひ調べてみてください。はい、ということで今日もありがとうございました。私のチャンネルでは筋トレのことだったり登山のことだったりいろんなことをお話ししますので、ぜひともチャンネル登録の方とグッドボタンの方お願いします。今日もありがとうございました。お気をつけていってらっしゃいください。